いいよ。ああ、足。携帯落としても知らん。準備できたね、パパ。携帯落としたら知らんよ。準備できたわけ。もう行く。そして、どこに行くか。うわー。うわーやせっかく iPhone13 買ったー。何やろう。のに。落としたらいいよ。僕、行くよ。行くぞ。ちょっと待って。